いきます。準備はよろしいでしょうか。ノーベル賞で有名なノーベルはどこの国の人？フランス。エベレストに次いで世界で2番目に高い山は？富士山。パトラッシュという名の犬が登場する文学作品は？ちーまる子ちゃん。ちーまる子ちゃん。シングルレベル。北アメリカ大陸の最高峰は？最高峰北海道。日本の初代総理大臣は誰？織田信長。織田信長。名曲荒城の月の作曲家は誰？中島みゆき。中島みゆき。銀杏は何の種子？納豆。インターネットの www は何の略？わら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 。バレエ音楽として有名な白鳥の湖の作曲家は？作曲家西野かな。西野かな。日本で2番目に大きい湖は？琵琶湖。鉛筆の HB って何の略？ハードディスク。ハードディスク。アーメンを日本語で言うと？そうめん。グアム島はどこの国の領土？沖縄。三角形の内角の和は？360度。太陽の表面温度はおよそ何度？45度。親の体内で子供をある程度育ててから産むことを何て言うか？虐待。虐待。ノートルダム大聖堂があるフランスの首都といえばどこでしょう？カンボジア。比較三原則、持たず作らず、あと一つは何？あとに引かず。映画エルム街の悪魔の殺人鬼はフレディ。では13日の金曜日の殺人鬼の名前は？スパイダーマン。ことわざで無実の罪を受けることを何を切るというでしょう？人間。お互いに激しい争いをすることを何を削るというか？歯を削る。メンターでコナンで、コナン君は薬によって小さくされてしまいましたが、彼の本当の名前は何？山田太郎。数字の単位、奥の次は腸、では腸の次は何？まあ、バイキンのバイって何のこと？バイパン。バイキンのバイって何のこと？バイパン。バイパン。